أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。前回の説教で、オフドの戦いについての詳細を述べていますが、それに関して、二代目カリフ、ハズルト・ムスリム・レタ・ランホは、次のように述べています。それについてのいくつかを述べたいと思います。つまり、バドルの戦いにおいて、クライ種族が敗走しているときに、このような宣言をしました。つまり、翌年私たちはメディナを再び襲うと。そして、この敗北の復讐をすると。すると彼らは1年後、すべての準備を整えて、メディナに攻撃を仕掛けるためにやってきました。バドルの戦いの後、メッカの人々は自分の死んでしまった人たちを悲しんではいけない。そしてこれからの貿易で得た利益を私たちは戦争のために使うと言い、そして彼らは3000人の部隊をアブスフィアの総大将にして出陣したのです。聖なる元首サララルサランは教友たちと相談をし、市街戦をするか野戦に応じるか。聖なる元首は自身の考えは、市街戦を展開するものとし、そうすれば簡単に応じることができて物事を運ぶことができると。しかし、バドルの戦いに参戦できなかった若い教友たちは、そして殉教の精神を尊んでいたので、彼らは、なぜ私たちを殉教から遠ざけるのかと。聖なる元首は彼らの意見を採評して、その相談をするときに聖なる元首は自身の夢も話されて、私は何頭かの牛を見て、そして私の刀が欠損している。そしてその牛たちが屠殺されている。そして私が自分の手を強い、そして硬い鎧の中に入れているのを見て、そして動物の上に乗っているのを見た。これらの夢を話したと教友たちは、聖なる元首よ。あなたはこの夢の解釈をどうなさったのですかと尋ねると、聖なる元首は、牛が屠殺されることに関しては、私の教友の何人かが戦死すると。そして剣が欠損していることについては、私の親戚あるいは家族の中の誰かが戦死すると。あるいは私自身が何かの損を被るということです。そして強い鎧の中に手を入れることに関しては、私たちがメディナに留まって市街戦をすることの方が有利だと。そして乗り物に乗ることについて、クライ種族のリーダーの人が私たちに
クライチ族の族長を私たちは打ち負かすということです。つまり彼らはムスリムの手によって殺害される。この夢の中、ムスリムたちには明確に彼らがメディナにとどまる市街戦の方が有利でということを分かりますが、聖なる元首サラッサラムの夢の解釈は自身のであり、掲示されたものではありませんでしたから、多数派の意見に賛同して野戦に応じることにしたんです。聖なる元首の、夢では様々な示唆があります。それについて約束されたメシアは聖なる元首サラッサラムのこのような解釈についてこう述べています。このように比喩表現というもの、比喩表現についてね、比喩表現、聖なる元首サラッサラムの夢や幻影にある比喩表現というものはハディースを読む人たちにとってそれは隠されているものではありません。時折、幻影を通じて聖なる元首サラッサラムはある時、腕に金の腕輪をしている夢を見ましたが、それが意味することは何かというと、エセ預言者の主張をした人々を指しています。また、聖なる預言者はある時、自分の夢や幻影の中で、牛が屠殺されるのを見ました。それは何かというと、教友たちを指せています。それはオードの戦いで亡くなった、教友です。このようにして、このような比喩表現は他の預言者たちの夢にも現れることです。つまり、見るものと実際に起こったことは違うと。ですから、預言者たちの話にはこのような比喩表現があるということは別に珍しいことではないんです。このようにして、野戦に応じるという決定がされると、聖なる元首サララフレワレサラムは教友たちに準備を命じられました。そして自らも戦争の準備を開始し、その詳細は次の通りです。述べたように、聖なる元首サララルサラムは野戦に応じることには賛同していませんでしたが、その夢を見たからです。しかし人々が野戦に応じることを推すと、聖なる元首はその意見に仕方なく賛同して、そして説教をし、礼拝を捧げ、そして全身全霊を持って戦うということをおっしゃいました。そして人々が耐え忍べば、神様は絶対に彼らに勝利を与えると。そして、聖なる元首は人々に戦争の準備を始めるようにと命じられ、人々はそれを聞いて非常に喜び、そしてその後、聖なる元首は人々と朝の礼拝を捧げました。そしてその時まで、メギネや郊外近辺に住む人たちも集まり始めていました。そして聖なる元首はハズレタ・ブバカル、ハズレタ・ウマルと共に、自身の家に行かれました。この二人は聖なる元首サララサラムにそのアマーマを身につけて、そして鎧を着させました。そして人々は隊列を整えて聖なる元首を待っていました。その時、ハズレット・サード・ビン・モアズ、そしてハズレット・ウセイド・ビン・フゼールは人々に、あなた方は外に出て野戦に応じるということを、聖なる元首の意見に反したことを押したと。今からでも遅くないから、聖なる元首にすべてのことを任せてください。聖なる元首が命じること、聖なる元首の意見こそが私たちにとって一番最善なものであるから。聖なる元首サララサラムが、外にお越しになると、聖なる元首は、鎧などを着て、二重な鎧を着て、武装していました。つまり、二重に鎧を着ておられたのです。そして、その中の鎧の一つは、ハズレ・サード・ベン・オバダが贈与したものです。バドルの戦いの時に。そしてこの鎧こそ、
聖なる元者がご逝去なされたときに、この鎧はあるユダヤ人のところに預けていましたが、ハズレット・アブーバカルがその鎧をお金を払ってまた取り戻したのです。聖なる元者サララフレサラムが、刀を帯同しておりました。また別の伝承によりますと、サカブという馬に乗り、そして槍を手に持ち、弓矢を持っておりました。人々がそれを見たのです。聖なる元者サララルサラムが自身の家から外へ出ると、聖なる元者サララルサラムに、マレクメン・アバル・ナジャリが亡くなったという知らせを受け取りました。そして彼の遺体は、葬儀の場所に置かれると。ですから出陣する前に聖なる元者は彼の葬儀礼拝を先導しました。そして人々は聖なる元者にこう聞きました。私たちの目的は何も聖なる元者の意見に反することではありませんでしたが、ですから聖なる元者が良いと思うことをなさってくださいと。また別の説によりますと、もし野戦に応じることが良くないのであれば、私たちはここに留まるべきですと。しかし、聖なる預言者はこう述べました。預言者にとって一度、刀を手にしたとき、神様が、彼らと敵対者の間に何らかの決定をするまでそれを手から離すことはできないと述べました。聖なる預言者サラッサラムの準備は、そして教友たちのこの間違いを痛感したことに関して、ハズレット・ミルザ・バシーレのサーブは次のように述べています。聖なる元者はハズレット・アブーバカル・ハズレット・ウマルの手伝ってもらい、鎧を着ました。そして武装して神の名を唱えて外へ外出しました。家の外へ出てきました。しかしその間、若い人たちですね。教友たちに言われて初めて自分たちの間違いを痛感しました。つまり聖なるゲシャサルラムの意見にあがなって自分たちの意見を押すべきではなかったと。彼らはそれを痛感しました。そしてすぐに彼らは後悔して、聖なるゲシャサルラムが、鎧を着ているのを見て、武装しているのを見て、彼らの後悔はもっと深まり、そして彼らは口を揃えて、私たちは間違いを犯しました。聖なる元首は私たちはあなたの意見にあがなって自分たちの意見を押したのです。ですから、聖なる元首が良いと思うことをなさってください。それにこそ祝福があると。聖なる元首はこう述べます。それに対して。神の預言者にとって、一度武装した後、それを取り外すのは、神様が何らかの決定を下すまで、それは預言者の栄誉に反することだと。尊厳に反することだと。あなた方が耐え忍べば絶対に神様の助けが私たちと共にあります。ハズレット・ムスリム・アウトレタント、つまり二代目カリフですね。約束されたメシアの、外へ出ると、その後悔している若者たちを目にして、彼らは聖なる預言者サラッサラム。あなたの意見こそが最も正しい。私たちはメディナにとどまって敵に立ち向かうべきだと。迎撃するべきだと。しかし、神の預言者が一回鎧を着たとき、それを取り外すことはその尊厳に反すること。何があっても私たちも前進するしかない。もし、あなた方耐え忍べば神様の助けがある。このようにして、この部隊は準備を整えて、そして1000人の部隊を引き連れて、聖なる元首はメディナを出発しました。聖なる元首サラサラはこの際、3つの槍に3つの旗、そしてカズラジの旗と、オウス族の旗と、そしてムハジルンの旗を結んでそれをハズレット・アリに渡した。そして、礼拝を
イブネ・マクトゥームを自身の代わりにメディナで礼拝を先導する係に命じたのです。そして聖なる元首はサカブという馬にまたがり、そして弓や槍なども携帯していました。そして伝承によりますと、オホードの戦いの後にムスリムたちは2頭の馬を所持しており、1頭は聖なる元首が乗られており、またもう一つの馬はバヌ・アブ・ブルダーが持っていました。そしてムスリムたちは武器を携帯し、その中で鎧を着ているのは100人ほどであり、そしてサードビン・モアズ、そしてサードビン・ウバーダは聖なる元首サラサラの周りを巡回し、彼らも鎧を着ていました。そして右翼と左翼に部隊がおり、サニアという場所に到着すると、彼らは武装した軍団を発見して、彼らは誰かであると尋ねると、教友たちは、彼らはユダヤ人の中のアブドゥラ・ブン・アビ・ハリーフがいるの同盟者がいると。彼らはイスラムを受け入れたのかと。いいえ、彼らを受け入れてませんと言うと、今、偶像崇拝者たちに対抗するために今、助けは必要としないと述べました。これについてミルザ・バシールムさんは述べています。聖なる元首サルラウレサラは、イスラムの部隊のために3つの旗を用意しました。1つのオース族の旗1人の教諭の私、ハズレジ族の旗はもう1人の私、そしてムハジリンの旗はハズレト・アリーに授けました。そしてその後、ハズレト・モスビン・ウメールに旗を渡したのです。そしてメディナにおいて、イブネ・マクトゥームを礼拝のイマームに任命して、そしてアッサルの礼拝の後、メディナから出動して、そしてオウス族とカズラチ族の族長サービン・ウバーデン・サービン・モアーズは聖なる元首サラスサラムの周りを巡回しました。そして他の教友たちの部隊は右翼と左翼に配置され進軍を開始しました。聖なる元首サラスサラムが出陣したし、シェーヘンの場所に着くと、そこで野営を張りました。これはメディナの2つの、山のそばであり、状況を観察し、そしてあまりにも若い教友たちはメディナに帰させました。つまり15歳にまだ到達してない人です。あるいは14歳の人は、メディナへ帰還させたのです。イマム・シャフィーによりますと、聖なる元首サラッサランは、15歳未満の17人の子供たちは返させたのです。そして15歳の教諭たちには許可を与えられたんです。この返された人たち、子供たちの中に非常の名前は次の通りです。アブドゥラ・ビン・ウマル、ゼイド・ビン・サビット、ウサバ・ビン・ゼヤン、ゼイド・ビン・アルカブ、バラ・ビン・アザム、ウサイ・ビン・ズヘル、バララ・ビン・アウフ、アブ・ゼイド・खुदरी、オス・ビン・サビット、サービン・バヒール、イブネ・マウィヤ・ビン・ジャバリ、サイード・ビン・ハブタ。ハブタは彼の母の名前です。サービン・ウケーブ、ゼイド・ビン・ジャリア、ジャビル・ビン・アブドゥッラ。このジャーベル・ナデルは、そのハディースの伝承者ではありません。ラフィ・ビン・ハディーチ、スムラ・ビン・ジュントル。ラフィ・ビン・ハディーチについて、彼らは弓の名手であると聞かされていました。すると聖なる元首は彼には許可を与えたのです。まずは返されることでしたが、良い弓使いだと聞くと許可を与えた。それに対してスムラ・ビン・ジュントルは、聖なる元首はサラタン・ラフィ・ビン・ハディーチには許可を与えました。しかし私は返されることになったのです。しかし、取っ組み合いをすれば私の方が強いと言い、聖なる元首がそのことを聞くと、では、じゃああなた方2人、取っ組み合いをさせて、ラフェを打ち負かすことに成功すると彼にも許可が与えられたのです。また別の伝承が続きます。聖なる元首がその、日没になると、ハズレット・ビラールはマグリの礼拝のアザーンをして、聖なる元首サラッサラの礼拝を先導して、イシャの礼拝のアザーンをして、そしてイシャの礼拝を、そしてシェイクエンでその場を過ごし、
そしてモハンマド・ビン・マスラマを、警護隊長に任命しました。彼は50人の部隊を引き連れて周りを巡回していました。そして今晩、誰が私たちを警護するのかということを尋ねると、この部隊全体のですね、そして聖なる元首はもちろん含む。そしてザクワン・ビン・アブドゥル・ケースが立ち上がり、誰が聖なる元首サラッサラムのそばにいる、誰がそばにいて警護するかということ。ザクワービン・アブドゥル・ケースが立ち上がり、自分の鎧を着て、そして自分の盾も持っていました。そして聖なる元首サラッサラムも警護を続け、そしてひとときも彼のそばから離れることはありませんでした。そして聖なる元首サラッサラムセリの時に出陣することになりました。朝になると聖なる元首サラッサラムは、私は夢で天使たちがハズレット・ハムザのを目撃していると。シーレット・ハートビン・ナビーン・ミルザ・バシーレンさんは次のように述べています。オードの山、その山はメディナから3マイル離れたところにある、その半分の場所、地点に到着する。それはシェーヘンと呼ばれる場所ですが、聖なる元首はそこに、お泊まりになり、そしてイスラムの部隊をすると、中には子供たちもいたので彼らはされました。ハズレット・サイード・クドリ・アブドゥッラ・ビン・ウマルなどすべての子供たちは返されました。ラフェ・ビン・カディージは彼同年齢でしたが、彼らは弓矢の名手であったため、彼の父は聖なる元首サラッサラムに、彼を残しておくように、お願いすると、聖なる元首サラッサラムはラフェの方を目をやり、彼は自分が背の高くを見せるために胸を張って立ち、聖なる元首サラサラム彼を見て同行する許可を与えたのです。それに対してもう一人の子供、サンブラ・ベン・ジュッド、今述べたように、彼も帰るように命じられましたが、自分の父のところへ行き、もしラフェに許可が与えられたら私も許可が与えられるべきだと。なぜかというと、私はラフェより強く取っ組み合いすれば絶対私の方が強いだからです。彼の父は非常に喜び、そして彼と共に聖なる元首サラサラムの元へ馳せ参じて、そして自分の息子の希望を述べました。聖なる元首サラサラムは微笑みながら、ではラフェット・サンブラを取っ組みをさせてください。そうすれば誰が強いかのが判明すると。そして取っ組み合いが起こると、誠にサムラが、ラフェを倒したのです。聖なる元首サラサラムはサムラにもその許可を与えたのです。そしてこの幼い子供の心は喜んだのです。ですから夕方になったため、ハズレット・ベラールがアザーンをして、そしてすべての教友たちが聖なる元首サラサラムと共に礼拝を捧げて、野営地、夜そこへ過ごすことになったのです。そして夜の警護隊長、モハンマド・マスラマを、担当に任命して、彼は50人の教友たちと共にイスラム部隊の周りを巡回して警護したのです。アブドゥッラ・ビン・アベイビン・スルールは同行しましたが、途中で帰ってきました。その詳細についてです。セリーの時に聖なる元首サラサラムは、このシェーヘンの場所から出陣して前進しました。そしてメディナとオホドの間にあるショーフという場所に到着し、礼拝の時間になりました。その場所で、ファジャルの礼拝を捧げました。ショーフは、カナーの谷とメディナの間にある場所です。その場所において、アブドゥッラ・ベン・ウバイブン・スルーラ自分の偽善者の仲間と共に聖なる元首サラスサラムを見捨てて帰ってきました。彼の仲間の数は300と言われています。彼らは皆偽善者たちでした。彼が帰還するとき、アブドゥラベのベイビンスルールは、聖なる元首サラサラムが私の言うことを聞かなかったと言い、そして若い子供たちの言うことに押されてしまったと。
子供たちの意見に押されて、彼らの意見は何の価値もない。私たちは何のために自分の命を無駄にする必要があるのかと、アブドゥルは言いました。ですから人々は私たちと共に帰りましょうと言って、この偽善者のリーダーの呼びかけに、他の偽善者たちはムスリムたちを見捨てて帰っていきました。彼らが帰っていくのを見て、ハズレ・ジャベルの父、アブドゥラ・ベン・アマルは彼を追いかけて帰っていく人々に、神に誓って私はあなたに聞いたいのですが、あなた方にとってこのように、こんな時に自分の民と自分の預言者を見捨てるのですかと、敵はすぐ目の前にいるのです。もし私たちがそれを知っているのであれば、あなた方が戦いをするなら、私たちは決してあなたと共に行かなかったでしょう。私たちは戦いが起こらないと思ったからです。このようにして彼らは普通に帰っていったのです。これに対してアブドゥラビン・ウマルはこう述べます。神の敵たちを、神があなた方を破滅させるように、神があなた方の預言者を、あなたと預言者を別にすると。このようにして、アッラマ・イブネ・ジョーディという歴史家によりますと、バヌ・サルマ族とハルサ族がこのアブドゥラビン・アベイビン・スルーの裏切りを見て、彼らも帰ることにしたのです。彼らは、この部隊の右翼と左翼に位置していましたが、しかし神様が彼らをこの、間違いから守り、彼らは帰っていくのをやめました。そしてこの説を神様は掲示したのです。イズハンマッタアイファタニメンコム、アンタフシャラ、ワッローフ、ワリユフマ、ワアダラヒワタカルルムミヌン。つまりあなた方の中で2つのグループが、恐怖に怯えたとき、神様はこの2つの人々の神であるのに変わらず、信者は神のみを信頼すべきだと。このアブドゥラブン・ウベイ、そして彼のこの300人の仲間が帰っていくと、聖なる元首のもとには700人しか兵士がいませんでした。アブドゥラブン・ナビスルールが帰っていくと、アンサールの教諭たちが聖なる預言者を、ユダヤ人、私たちの同盟者でユダヤ人から助けを得るべきでしょうか。つまりメディナのユダヤ人ですね。その中にはバヌ・クレザのクライザ族のユダヤ人のことを指しています。彼らはサード・ベン・スバーズの同盟者であったからです。そしてサード・ベン・モアーズはオーストクのリーダーであったからです。それに関して、サード・ベン・モアーズの地位というのはムハージリンにおけるハズレタ・アブーバカルと同等なものでした。ですから私たち、聖なる元首は私たちは彼らの助けを必要としませんと述べられました。これに関してミルザ・バシール・マサーブは、この次の日、つまりシャワール月の15日、土曜日の日ですね。生理の時、時間帯に、つまり早朝の時、ムスリムは前進して、道中で礼拝を捧げて、そしてオホドの戦場に到着しました。その時、アブドゥラビン・オベイビン・スルール、偽善者のリーダーでありましたが、彼は裏切り、300人の仲間と共に、ムスリム軍から離れ、メディナへ帰ってきました。帰る時に彼は、ムハンマドは私の言うことを聞かずに、何も知らない若者たちの意見に押されてしまって外に出てきたと。ですから私は彼らと共に戦うことはできないと。人々はこの裏切りは良くないと何とかして解きましたが、彼はそれを聞かず、これは戦いではない。これは戦いであれば参戦したが、しかしこれは自ら身を滅ぼすことなので、私は戦わない。こうすることによってムスリムの数は700になるクライシュ族の3000人に比べれば、4分の1ということになります。そして軍事物資、そして武装を比較しても、差は歴然とあり、ムスリムは100人の鎧で武装した兵士しかいませんでしたが、クライシュ族の700人の武装した兵士
鎧で重武装した兵士、そして200頭の馬などがいたのです。このようにアブドゥラビン・スレイの300人の兵士の離反というものは、ムスリムの中にいた信仰の弱いムスリムたちを怯えさせて、その中には、恐怖でおののく人たちが続出しました。一部の間ではですね。そのハルサ族とサルマ族の一部はメディナへ帰っていくことにしました。しかし、まだ彼らの心には信仰の光があったので、彼は何とかして自分たちを保ち、この死を目の当たりにしても、聖なる預言者の元を離れることはなかったのです。ハズレット・ムスレム・タラーノによりますと、聖なる預言者サララッサランは1000人の部隊を引き連れてメディナを出陣して、ある地点で野営を張りました。聖なる預言者の常にやり方であるのは、敵を目の前にしたとき、ある程度自分の味方に休息を与えて準備を整える、時間を与えていたのです。朝、ファジャルの礼拝の後出発すると、何人かのユダヤ人たちが、自分たちの同盟部族を助けるために、させ参じたということを聞くと、しかし聖なる預言者は危険性を知っていたので、彼らに帰っていくように命じたのです。すると、アブドゥラ・ビン・スルールという偽善者のリーダーも自分の300人の仲間を引き連れて帰っていったのです。なぜなら、これは戦いではなく、自ら反滅へと陥れるものであるからだと。なぜ自分から破滅に向かう必要があるかと。自分の味方をするっている人たちを介しているから、これは戦いではないと。その結果、ムスリムたちの数は700人になり、4分の1、敵と対抗して4分の1になったのです。ムスリムたちには、鎧で重武装した兵士は100人しかいなく、偶像崇拝たちは700人いたのです。馬の数も2頭と200であったのです。そして、バヌハルサに到着すると、ある教友の一人の伝承者によりますと、聖なる預言者サラサランは、この刀、自分の刀を鞘に入れなさい。なぜなら、私たちの刀は今日振る舞われると、聖なる預言者は、教友たちに向かってこう述べられました。あなた方の中で、一番近い道を通って敵のいるところまで案内しているのは誰かと言いました。つまりあまり知られていない道で、アブ・ヘスマはこう述べます。聖なる預言者は私が連れて行きましょうと述べ、アブ・ハスマと述べられています。つまり、ハルサ族の近辺を通りながら、ムスリムたちを引き連れて、オホドの谷に到着したのです。そこで陣地を張り、聖なる預言者はどのように陣地を図っていると、オホドの山を自分の背にして、そしてメディナを目の前にしたのです。ここで聖なる預言者サラッサラムは、説教をなされました。ムスリムたちはオホドの戦いでのところで対立を整えました。そして礼拝の時間になると、ムスリムたちは偶像崇拝者たちを見寄せていました。ハズル・ビラール・アザーヌして礼拝を捧げました。聖なる預言者サラッサランは朝の礼拝を先導して、モハンマド・ベン・ウマル・アスラミからの伝承によると、聖なる預言者サラッサランは立ち上がり、そして人々に説教をしました。人々よ、私たちはあなた、神様が、私にこの経典で教えたことを教えましょう。つまり、彼に従い、そして彼が払うとしたものを避け、そうすれば私たちは今日報酬を受け取るでしょう。神様を念じるもの。そして、確信と耐え忍ぶことを説きました。つまりこれら、今日起こるすべてのことに差をしなければならない。なぜかというと、敵対者と、ジハードすることは非常に難しいことであり、それに耐え忍ぶことができるのは少数であります。神様が導きを与えたものを除いては。なぜかと、神に従う者にと共に神は共におると。そして悪魔は神に反する行いをする人たちと共にいると。ですからあなた方は、神様の約束を探し求めて、そしてあなた方にとって、私があなた
の命じることを実践することは絶対である。なぜかというと、私があなた方の導きの管理者であるからです。もちろん、お互いの争いというものは、神様は好まないと述べ、そしてその争う人たちに神様からの助けや勝利はないと。ですから、これは私の心に、植え付けられたことです。神様はそういうハラムの行いをすることは好まれない。そしてアルラがハラムとしたことを遠ざける者に神はその罪を許る。そして私にドゥルードを送った人に対して、一つ送れば神と天使たちは10の慈悲を与えると。そしてムスリムであろうと不信者であろうと、何か良い行いをする人に対しては、その報酬を神は与えるでしょう。その現世においても来世でも。そして神と審判の日を信じる者にとって順魔は絶対である。子供や長老、あるいは一部の例外を除いては。このようにして聖なる元者は、夢を見たから、ですから全体的な、訓練をなさったのです。つまりどのように過ごすべきかムスリムは。そして神様は自給者であり、称賛されるべき存在です。神様に近づける行いを私はすでにあなた方に述べられました。そして私が知っている行い、つまりあなたを地獄に導くような行いを私はあなた方を止めました。そしてルーフル・アミンが私の心に掲示したのは、自分の定められたリスクを、つまり自由物を受け取るまでその人の命が尽きることはないと。このようにして自分の神を恐れなさい。そしてリスク、つまり自由物を求めるとき、それを公正に求めなさい。そしてこのリスクを得ることが、神様が禁止したことをして得てはいけないと。つまり神が持っているものこそを神様の命に従うことによって得ることができるのです。神様はあなた方に対してハラームとハラールを明確に述べました。しかし、人々が知らないグレーゾーンのものもあります。神様が守るものの命を守る、全うする者こそがそれを知ることができると。つまり、禁止されたものにすれば、神様が禁止されたことは絶対に遠ざけるように。そして、つまり信者たちというのは、一つの一心同体であり、どっか体の一部が痛めば、すべての体がそれに痛みを感じるように。もし今日このことをムスリムたちが実践すれば、敵対者たちは絶対にムスリム何もすることができません。初代カリフが述べているのは、ガズはバドルの戦い、オホドの戦い、敵対者たちはメッカを出演してメディナへ到着しました。オホドの戦いの日。そしてアブ・スフィアンがシリアから持ってきた軍事物資、そしてそれを止めるために、足止めするために聖なる預言者バドルへ向かい、そしてその結果、不信者たちは大敗北、屈辱を味わうことになりましたが、そのムスリムと反抗するために集められた物資、聖クラーンの説、この聖クラーンの説には、それらの、払う人たち、インナッラジナカファル、ユニフクーナアムワラフ、リヤスドゥン、ليصدوا عن سبيل الله فسينفقوا عنها ثم تكون عليهم حسرة。この戦いにおいて暗い種族とともにさまざまな部族が参戦しました。3000人にその数は到達します。彼ら700人の重武装した兵士がおり、そして彼らは皆早くムスリムたち
復讐を果たすということを決心したのです。この小さな諸部族の集まりの軍団の総大将はアブ・スフィアンであり、そして彼らはメディナの北部、ダッサという場所に、陣地を張り、そしてメディナと彼らとメディナの間にオホドの山があっただけでした。そして不信者たちはメディナの人たちの畑や果樹園を破壊し、それにムスリムたちは非常に怒り、そして聖なる元首サララサラムは防衛する手段を選び、1000人の部隊を引き連れて出陣しました。アブドゥラ・ベン・オベイ、メディナにいた愚前者たちのリーダーですね。戦いを目の前にしたときに、自分の300人の仲間を引き連れて離反しました。そうするとムスリムたちの数は1000から700になる。その1000部隊には 2頭の馬しかいませんでしたが、前進続けました。そしてナフライ・ハルマという場所を通って、カジュンを通って、オホドの近くまで到達しました。彼らはそこで野営を張り、朝ファジルのナマーズをして、戦場に来たのです。残りの詳細は次回述べたいと思います。パレスチナ人のたちのためにお祈りしてください。先日、停戦が実現しましたが、休戦が実現しましたが、思った通りのことが起きています。イスラエル政府は前にも増してガザの至るところで空爆をしています。攻撃をしています。そしてたくさんの罪のない市民がの命が生まれています。この行動に対してアメリカの国会のメンバーの一人ユダヤ人でありますが、もうこれで十分だと、アメリカはすぐにこれを止めるべきだと述べています。アメリカの大統領も、恐れを抜きながら、停戦があるべきだと、空爆はやめるべきだと言っています。南部に行われています。南部に行けば大丈夫と言っていましたが、南部でも同じような攻撃が今行われています。このアメリカの大統領の、この言葉というのは人間に対する同情からではなくて、これは自分の利益のために述べています。私たちは勘違いするべきではありません。アメリカでは大統領選がありますが、アメリカの若者たちはすぐに停戦されるべきだと唱えていますし、そしてアメリカ市民であるムスリムたちもそれを唱えています。ですから彼は自分の投票のためにしています。人間に対する同情はありません。ムスリムやパレスチナの人に対する、またイスラム諸国ですね。彼らの声は以前よりかは増していますが、しかし彼が一心同体になって停戦をする自動努力をしなきゃ意味はありません。どうか神様がムスリムたちを一つにしてくれるんです。ムスリムでない国々、人々はムスリムたちが一心同体ではないということを知っています。一つではないことをしています。ムスリムがムスリムを殺している状況がずっと続いているからです。イエメンを見てください。同じように他の国々でもそうです。たくさんの子供たちが、罪のない人たちがムスリムの手によって、また場所によっては何十万人も人々が亡くなっています。このことが、他の人たちが、彼らに対して何をしても残酷な行いをしてもいいということの免罪符になっているのです。なぜならムスリムがムスリムの命の心配をしないなら、どのようにしたら敵がその命の心配をするでしょう。神様は聖クラーンにて、ムスリムがムスリムを殺めることに関して、それは彼らはゲヘナムに行くと述べているからです。どうかムスリムたちが一つになり、この世界から残酷な仕打ちをなくすことができるように、国連は、以前に増して自分の声をより高く上げていますが、国連の言うことは誰も聞きません。彼らは私たちはこうする、ああすると述べていました。結局何もできずにいます。彼の言うことを聞く人たちはいません。大国たちは自分の権力を
乱用します。どうか神様がムスリムたちに地位を与えるように、私たちは祈りとともに、私は以前に、ジュマートに述べたように、自分の周りの人たち、そして政治家たちにこの残酷な仕打ちを止めるために彼らに注意を促すべきです。そして周りの人たちにも、この話を広めてください。この残酷な仕打ちがなくなるように、どうか神様がこの罪のない人々を守ってください。礼拝の後、私はいくつかの葬儀礼拝を、先導しています。まずは、ムカルマ・マスーダ・ベグムサイバ、ラクマサイブ、オランダに住んでいました。彼はアブドゥル・キンサーブの宣教師の妻でありますが、先日彼女は亡くなりました。インナリライはインナリヒラジュ。彼女の祖父、サマツサーブ、そして曽祖父はカディアンに住む人であり、彼ら2人とも約束されたメシアの共有でありました。彼女は長い間自分の宣教師の夫と共にオランダで時を過ごし、そして1970年代にハズールの指示のもと、彼女の夫であった宣教師がオランダに行き、その後で家族と共に、彼女もオランダへ行きました。結婚生活15年もの間、累計すると15年、別々に過ごしていた時期があります。オランダ滞在中、彼女は婦人協会、婦人部を作り、彼女はオランダの最初の婦人部の代表でもありました。彼女は非常にカラファットをこよなく愛し、礼拝をしたり、断食もよくしたりしていました。彼女はワスイヤ制度の一員でもあり、3人の息子と1人の娘がいます。彼らはみんなすべてジュマートに対して奉仕をしています。1人の息子、あるいはもう1人の息子も、アンサールの代表となります。どうか神様が彼女に慈悲と許しを与えるように、そして子供たちが善行を受け継ぐように。次はマスター・アブドゥル・ナジール・サーブ、ワクフェ・ゼンデギでありました。彼も先日、退職してカナダに来ましたが、そこで亡くなりました。彼には妻の他に3人の息子と2人の娘がいました。彼の息子、マゼル・マジードさんによりますと、彼は様々な特質を持っていました。非常に謙虚な人物であり、質素な生活をしていました。母によりますと、結婚してから亡くなるまで、彼は非常にたくさんの美徳の持ち主だ。ある時彼は泣きながら礼拝で礼拝をしています。あなたは何のために礼拝で泣いていたのかと聞くと、私が望んでいることは自分の人生を捧げてタリムル・イスラム・カレッジで勤めることだと。彼はその時別の地域に住んでいましたが、私が祈っていたのは私の望みを叶えてくれた神様が、そして私の妻もそれに賛同してくれるようにと。彼の妻は、ハズールに、ワクフェゼンデになりたいという手紙を書くべきだと思う。そして神様のおかげで、彼はその許可が与えられて、これは2代目カリフの時代です。彼はラブワに移り住みました。彼によりますと、私の父は給料を受け取ると、まずはチャンダを払い、そして残りの金額はすべて妻に渡していました。その後、ラブアに来た後、彼は非常に様々な困難な状況に直面しましたが、文句を言うことは決してありません。そして世俗的なもの、あるいは物欲というものも決してあらわにせず、そして自分の兄弟、子供たち、私たちに礼拝を時間通りに捧げ、常にカラファッとつながるようにと説いていました。その時、ジュマートの財政状況も厳しいものでしたが、それにもかかわらず彼は耐え忍びながら時を過ごしたのです。私が高校生の頃、彼は教師でありましたが、彼は子供が、彼は本当に私はそれを目の当たりにしたんです。このように美徳があったのです。ただ息子が言っているっていうことではないのです。また、アハマディアない人たちも非常に彼に感服しており、
彼はその後、タリム・イスラムハイスクールが国営化されてしまいましたが、その時彼は学校にとどまりましたが、高校でも過ごし、そして1900、ベーラにあるタリム・イスラムハイスクールの学長になり、その時、副校長であった人物、彼はジャメモスクのイマムでもあり、彼がアハマディでありましたが、迫害することを恐れていましたが、彼の美徳、彼のトスクによって彼を非常に尊敬していたことになったのです。非常に尊敬していたのです。彼は常に彼に丁寧に接していたのです。ある時、彼によりますと、彼がある時別の先生たちに、彼はカディアーニであるが天使のような人物だと言っていました。このように静かなるタブリーグをして、それを敵対たちの心にも影響を与えていたのです。そして弟子たち、生徒たちが会いに来ると、私はあなたの生徒にいましたが、彼は特に自分の生徒の中で好んでいたのは自分たちの人生を神様のために捧げたワクフェゼンデギでありました。そしてそれを非常に喜んで話していたのです。つまり、そのワクフェゼンデギは自分の生徒であったことを誇りに思っており、ワクフェゼンデギの丁重に敬意を払っていました。神様が彼に慈悲と許しを与え、彼の地位を高め、彼のالحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر